どっちも劣勢のやつだったね、今。そう、スパーキングが出たら新覚醒乱舞。そう、敵軍の増援が収まった模様が出たらもう、この体力が通常通りのやつのところに行く。ズバリ体力が短いやつ。こいつら。今俺が倒してるやつら体力短いっけな。3分以内に1000人行くっていうのできるみんな。俺なかなかできるようなできないようななんだよね。チャーってやつが強い。将軍。まず覚醒ゲージを貯めようぜみんな。ガードされる前にやれ。体力ゲージがなくなっとるやつを覚醒乱舞でずっと殴っとってもゲージは溜まるけど大丈夫。多分、そう、スパーキングとかつなげれるけ。一応。はーってやつか。無理して撃破数稼ぐのか、これで。俺は。くそめんどくさい。呂布はなんであんな遠回りしてきたんだろうか。ガードされる前に。敵援軍は体力ゲージ多いからね。スパーキングをすぐ発生させんといけない。なかなかうまくラオチュウが取れないことがあるあやって。うわーすげえ。
テレビに自分の顔が反射して映っちゃうから、それで、自分の目か口かどっちかだけ両方とも映したら素顔出ちゃうから。だから口だけ今マスクで隠してる。カメラの中に映っちゃうから一応それでも。反射、テレビに自分の姿、鏡で映っちゃうんだよね、このテレビ。今は映ってないけど。なんとしても撃破数は稼ぐ。優勢の武器でしかも攻撃力今、暴風拾って今上がったんよ、パワーが。覚醒は全部使い切りすぎたな。ついに2500を超えていたぞ、もう。気づいた頃には。そう、初期1は2500なの、これ、暴風は。それなりにやるね、これ。そう、無双乱舞も結構いいしな、セブンのチョン。暴風で結構活躍するわ。ラオチュウに向かって、走れ。やっと出現が収まった。残り30秒。大元気の武器はこれ、ゲージ溜まりやすい。覚醒ゲージも溜まりやすいし、無双乱舞ゲージも溜まりやすいわ。楽しい。無双乱舞中もあれタイムリミットが経過しちゃう。もう時間ないからこれ使う。3400か。あ、終わったね。おお、すげえぴったしじゃん。3412。すげえ。イエーイ、パチパチパチ。こりゃすげえな。はい。こんな感じで。じゃ、バイバイ。